こんにちは。スカイトレインの部屋へようこそ。どうもスカイトレインです。はい、今回はですね、またお店に、行きたいと思います。はい、影で失礼します。今回ね、僕一人ではなく、またあの方も来てもらっています。はい、どうぞどうぞ。はい、影です。影です。影じゃないです。影です。夢覚めです。はい、夢覚めさんです。どうも。お久しぶりです。お久しぶりです。今、東中野駅から出てきてます。で、ちなみに今、夢覚めはもうヘロヘロっすね。ヘロヘロ。ヘロヘロっすよ。もうこんな荷物でもうヘロヘロっすね。そろそろ着きますね。はい、このビルですね。はい、着きました。今日のお店はこちらです。リカラーさんですね。急なナレーションですいません。すっかりレイアウト全体と走行シーンの振りを取り忘れてしまいました。ちなみに今回1番線から6番線を4時間レンタルしました。登場する車両はバラバラですのでご了承ください。それでは早速走行シーンをご覧ください。どうぞ。
はい、どうだったでしょうか。リカラーさんはもう3回目になるんですが、どの位置から撮っても模型映えします。特にこのカーブは動画でも肉眼でもめちゃくちゃかっこいいので、すごくお気に入りです。ぜひリカラーさんに足を運んでみて、皆さんのお気に入りの位置を見つけてきてください。リカラーさんのホームページ、YouTube チャンネル、Instagram は概要欄にあるのでチェックしてみてくださいね。それと、夢さめの YouTube チャンネル、Instagram も概要欄にあるので、そちらも一緒にチェックしてみてください。少し長くなりましたが、ご視聴ありがとうございました。それでは、さよなら。